はい、我々の理念として、自立する個人、自立する地域、自立する国家というものをですね、目指していくということを掲げております。で、これからの時代はですね、本当にこの日本というのは危機的な状況にですね、なっているというふうに危機感を持っておりまして、そのためにもまずはやっぱり個人が、一人一人がやっぱりしっかりとやっぱり頑張っていくという姿勢ですね、このことが大事だというふうに思っておりますし、で地域、この地方ですね、地方自治体、これも今本当に国にですね、おんぶに抱っこしている、もちろんこの、お金がですね、非常に財政的に厳しいから、国からの補助金を頼っているというような状態になっているわけですけども、ここもですね、制度を改めて、ある一定の、財源の中でですね、自立していく運営というものをですね、目指していかなければならないというふうに思っております。で、国家、自立する国家というのもですね、本当に日米安全保障というのはですね、もちろんこの日米関係というのは本当に大事にしながらも、やっぱりさらに自分の国は自分で守るという意識をですね、持つことに持ち、そして防衛費の予算もですね、ここはやっぱり増やしていってですね、自分の国は自分で守るという姿勢をですね、持たなければならないというふうに思っております。そしてこれからのこの国を支えていくのはやはり若い人たちの力でありますから、これから本当にどんどんとますます高齢社会というものが進展していきますので、若い人たちというものが本当に活力を見出せるように、しっかりとこの若い人たち、子どもや若い人たちに国の施策としても投資をしていって、若い人たちに活力が出てくるような、期待が持てるような、希望が持てるような施策をですね、して尽くしていかなければならないというふうに思っております。以上です。